おっしゃ来た。さあおはようございます。フィッシュベルの清兄でございます。いつもの野池に来たよ。こちらタイガン、ちょっとパッケージから紹介しますね。こちらがパッケージです。こんな感じで入ってる。でここピーって開けたらパカって開くからスポッと取り出して、これあれです、スリッポンみたいになってるんでこのままタックルボックスにしまいます。素晴らしくない？これパッケージというゴミも出ないんですよね。だから環境にも配慮されてるっていう、さすが世界と戦ってる男だなと。特徴としてはまあよく飛ぶですよ。タイガンってタイガンのことだから、それぐらいかっ飛ぶよっていうのと同時に、ここフラットなんですよ。後方に行くにつれてボディがラウンドに変化するんですよね。8缶もでっかいのがくっついてるんで、海外の怪魚たちもこう視野に入れた、そんな素敵なペンシルベイトです。ジャッカルで言うとね、ガバチョのアクションに近い。入力の力加減はみんなのタックルバランスによると思うんですけど、微動のね入力似てるかもしれないトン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 みたいな、スラックを弾くぐらいで。まあ詳しくはさ、畑さんの動画見てよ。軽く振ってあそこまで行っちゃうからさ、ちょっと怖いですよね、タイガー。おっしゃ来た。おっしゃ来た。最高だ。でけえ、バイトやばい、たまらん。でかでかでかやべえ、うら、これだよペンシル。畑さん見て、これこのサイズだよ。やべえ、でかっ。タイガンが連れてきたよ。やってやったぜ。マジフィッシュマグネットだわ。ルアーが時期を帯びてるわ。皆さんこれが釣れます。えげつねえです。やっべえ、100点満点の魚出たわ。こんな面白いのまあまあないよ。忘れてない？みんなトップゲームカラーが8色あるんだっけな。そうそう、もうえりすぐりの8色なんで、はい、イケイケですよ。でその中でも僕はこのギザードシャッドっていうこのグリーンバックのね、でベリーにちょっとオレンジ入ってるっていう、はい、これが大好きです。さてさて、ペンシルベイトの比較をしていこうかなと思います。用意したのはこちら、タイガン90、それからサミー G15、そしてラウドノッカーの3つです。なんでか、よく使うからそれだけです。で一応ペンシルベイトっていろんな種類があって、もちろんその昔からやっててね、バスフィッシング大好きだよっていう人は、いやいや折り皿忘れとるぞとキックノッカーはどうしたと、そんなお声が聞こえてきそうですが、基本的にまだペンシルベイト使ったことありませんとか、ちょっとやってるんだけどどんな感じみたいな方に向けて、今回のタイガンとあとよく使うペンシルがどういう違いがあるのか、そこを中心に話していこうかなと思います。とりあえずこのタイガンとサミーの比較をしていこうかと思います。全然違うから、全然違うんで、はい、まずピュー投げます。水につきました。姿勢がまず違うんですね。浮き姿勢。サミーはこんな感じ、タイガンはこれくらい、ちょっとやりすぎか。でもこれぐらい違う。これが何だっていうと、ペンシルってパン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 ってこう弾きながらアクションするとドッグウォークするんですね、こうみたいな。これもいろんな種類があるんだけど、サミーの場合はこんだけ立ってます。なのでトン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 ってやると、こう左右にで綺麗にいきながらえらい上下します。こうだからチュポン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 、大げさにやるとこんな感じ、チュポンチュポンチュポン。映像だとちょっと上からの視点しかないんだけど、こんな感じ大げさに言うと。かつ左右のダートも綺麗に決まるっていう、多分
最も動かしやすいペンシルなんじゃないかなと思う。に比べてタイガンの姿勢がこれっくらいなんですけど、じゃあどういう風に動くのかっていうと、もちろん左右にこうカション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 っていくんだけど、姿勢がこんな立ってないんで、サミーと比べると上下の動きは浅いんだけど、ここで特徴があってさ、サミーはここにカップがくっついてるんですよ。でもタイガンはここフラットなんですね。なのでカップ音、サミーはカップ音だけどタイガンは引っ叩くような音になります。音がまず全然違う。でテーブルターンっていうこう180度カションカションカションの間にここでパンと水面を引っ叩くような音が鳴りますよっていう、そんな感じですね。大きく分けるとね、使ってるラインだったりこう入力の強さでもっとこうアクションを暴れさせたりとかおとなしくさせたりとか、一つのペンシルでもいろんな動かし方があるんだけど、やっぱりそれもルアーの特性上得意な部分と苦手な部分がある。あと音もそうっすよね。サミーはここにラトルルームがあって、部屋の中にラトルがこう自由な感じであるのでジャラジャラ音がします。こっちか、サミーはね。でタイガンの場合は後方にラトルルームがあって割とでっかいのがコトコト動きます。ルームにぶつかる音とちっちゃいシャラシャラ音が混ざってます。これは重りが3つ入ってるんですよ、ラウドノッカーって。で前と後ろのやつが固定されて、真ん中のラトルだけこう左右に動くんですね。部屋の壁にぶつかってるんじゃなくてラトル同士がぶつかってる音がするので、こういう音になりますね。で前と後ろのラトルの大きさが違うんで、前の音と後ろの音違ったりするんですよ。っていう風にペンシルベイトってこの浮き姿勢だったり動かし方だったりラトルの音だったり全然違うんで、それぞれの特性を抑えて好みで使うのが一番いいかなとは思うんですが、タイガンとサミーを比較した時にじゃあどういう使い分けを僕がするかっていうと、今のところタイガンがオールラウンダーです。よく飛ぶし、こうカションカションってテーブルターンもするし、強弱がつけやすいんですよ。そのカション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 みたいな。これをサミーでやろうとすると、もちろんチュポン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 っていうのはできるんだけど、本当にこうねっとりしたやつになるとレスポンスが高すぎてちょっと苦手なんですよ。じゃあタイガンどうかっていうと、強いカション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 から普通のカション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 、それから弱いカションカションもできるんだけど、サミーみたいなこういう上下の動きが少し弱いっていうような感じで特徴が全然違うんですよ。じゃあもう一個用意したラウドノッカーはどうかっていうと、サミーと同じように立ち姿勢がこんな感じなんだけど、このシェイプ全然違うじゃないですか。浮力のバランスも違うんですね。同じぐらいなんですけど、この戻りのレスポンスみたいなのはそのラウドノッカーのがおとなしいんです。動きのタイプとしてはすごく似てるんだけど、こっちの方がよりハイレスポンス、ラウドノッカーの方がよりおとなしい落ち着いたアクションができるみたいな感じで、ほんとね一個一個全然違うんです、ペンシルベイトって。でその中でこう今回出てきたタイガンっていうのはよく飛んでテーブルターンができて、でサウンドもカップとかでスプラッシュを出すタイプではなく、フラット面で水を引っ叩く音が鳴るよっていう、そういう違いがあります。で強弱もつけやすいんで、オールラウンダーなのかなっていう感じです。とりあえずタイガン投げてもうちょっとこうハイレスポンスパシャパシャやりたいなっていう時にサミーが出てきて、いやそれよりちょっとおとなしくしたいなっていう時にラウドノッカーを出すみたいな、そんな感じのローテーションに今後なっていくかなという印象ですね。であと正面、これピント合うんかな正面から見ると分かるんですけど、
顔めっちゃちっちゃいんですよ、タイガン。綺麗に愛字が引けます。立ち姿勢もこれぐらい違うんで、ヌーって引っ張った時の速度、より低速の愛字が可能です。はい。これから秋を迎えるにあたって、愛字もやっぱこう必要な部分が出てくるので、かっ飛ばして愛字ができるっていうのは結構強いなっていう印象で、もちろん水面になっちゃうんだけど、例えばフロロカーボンを使ったらそのラインが沈むんで、水面直下での愛字もできるんかなっていう印象。今のところまだ使ってないけどね。今のところナイロンで使ってるんですよ。なんでかっていうと、ワンタックルでいろんなルアーを使うときに、フロロかナイロンかの方が勝手がいいんで、とりあえずナイロンでやってるんですけど、ラインの種類を変えたら愛字も水面と水面直下切り替えられたりとかすると思うんで、だいぶまだまだこう秘密が眠ってるんだろうなっていう印象ですね。で PE で使うとものすごいレスポンス良くなるんで、カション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 のキレがだいぶ上がる。ほぼほぼナイロンで使ってるけど、やっぱ PE 使うとそこがなんかこうワンランク上に上がるような感じですね。でもさ、 PE のセッティングにしちゃうと他のルアー使いづらくなっちゃうじゃん、ワンタックルで。それはいいよ、その56本も竿を持ってさ行くような人なら別に構わないけど、中学生高校生とか俺みたいなめんどくさがり屋さんとか、ワンタックルツータックルでフィールドに赴くっていう時に PE セッティングだとちょっとこう巻き物しづらかったりとか、打ち物ができなくなったりとか、いろんな弊害があるんですね。ラインもかなり浮いちゃうし、そういうところも含めてナイロンでやってはいるんだけど、今話したような特性があります。でこれが最強とかじゃなくて、もう一回言うね、もう一回言うけど、ペンシルってそれぞれ特性が全然違うんで、ぜひこれを機会にですね、ペンシルデビューをしてみて、いろんなものを試し、こいつはこんな動きをするんだ、じゃあこういうところで有効なのかな、こんな瞬間こんなところで食うんだとか、そういうのを発見していったらいいんじゃないかなと思います。すごいね、もう話したらキリがないんだよな。ね、話してたらキリがないですよね、ペンシルベイトもね。正面からの水の抵抗が違うよね、カップが違うよね、フラットサイドだよね、全体のシェイプが違うよね、っていうことは浮力バランスがどうこうだよね、その中でウェイトルームがここにあって重心がこんな感じで浮き姿勢がどうのこうのでとかさとにかく楽しい世界なんで、まだまだ全然使えるんで、まだペンシル使ってないぞというそこのあなたはですね、ペンシルデビューしてみてはいかがでしょうか。めちゃくちゃ面白いからぜひやってみてね。いや、こんだけ飛んでシルエットでテーブルターンしたらさ、まあまあえげつないって。これまたペンシルベイトというジャンルに恐ろしい武器が一つ増えてしまいましたね。ちなみにですね、目がいけてます。ルアーアイがおしゃん、写真貼っときますね次回の動画もご期待ください。ではまた。フィッシュマグネットタイガンでした。